アイテム番号 SCP-780-P。オブジェクトクラスにユートラライズド。特別収容プロトコル SCP-780-P は回収後間もなく無力化したため特別収容プロトコルは制定されませんでした。SCP-780-P-1 は現在サイト8181の定期容易物保管庫にて保管され精密検査が行われ、その後別途オブジェクトへの指定が行われます。一部収容が難しいと判断されたものは審議の上で破壊を行うかどうか検討します。SCP-780-P-1 のアーカイブデータ保存 USB はサイト8181の情報セキュリティロッカーに保管され、バックアップデータは通常の維持用存在に関するデータと同様にデータベースへ保存されます。情報の閲覧に関しては、SCP-780-P へのアクセスとみなし対応します。説明 SCP-780-P は別次元に存在すると考えられている維持用空間でした。SCP-780-P へ侵入する手段は地球上でランダムに出現する扉を通じてのみ行えるものと推測されていましたが、詳しい調査の前にオブジェクトが無力化したため詳細は不明です。空間内部の詳細な構造、外見等も同様の理由から判明していません。SCP-780-P 内には SCP-780-P-1 に分類される維持用物品が特殊な収容棒とみられる施設にて保管されていました。総計でおよそ5個存在していたと推測されていますが、回収に成功したのはわずか一部であり残りはアーカイブデータのみが記録されています。データによれば SCP-780-P-1 は全て形状及び異常性に関しては統一性がなく、一部に関しては人が対応存在や財団の保有するいくつかのオブジェクトに類似した特異性を有していました。アーカイブデータの主たる作品リストは、F175E のような F 数字、アルファベット、での形式でナンバリングがされており、その後危険度、有効度に関する表記。オブジェクトに関する説明がなされています。ナンバリングは制作順ではなく、一番に分類されたものは複数存在します。危険度、有効度は5、10、低の3段階評価が主ですが、危険度、死亡済み、や、有効度、なし、などの例外的な記述もあります。オブジェクトに関する説明は主観的な記述が多く、一部に関しては記述に誤りがあることもあります。アーカイブデータは他に、物語、作者リスト、展覧会、などがあり、それぞれ、作品リスト、のオブジェクトに関する物語、オブジェクトの制作者と思われる人物の情報、オブジェクトを描いたイラストや動画などの文章、オブジェクト以外の作品ですが、その存在が示唆されるのみでデータは残されていません。SCP-780-P は、突然現れる白い不思議な扉、の目撃証言が世界各地で相次いで報告されたことが財団の目に留まり調査が行われました。その後、エージェント早川が、扉、を発見。財団への報告直後に、扉、が消失の兆候を見せたため緊急的に SCP-780-P への侵入が許可されました。侵入後通信は途絶しましたが、2時間のちエージェント早川が帰還し、SCP-780-P の無力化が進行中であることを報告。直ちに機動部隊が派遣され、SCP-780-P-1 の確保が行われました。機動部隊の到着から SCP-780-P の無力化までの時間がわずかであったこと、SCP-780-P-1 の数が膨大であったため、SCP-780-P-1 の情報アーカイブデータと、有用であると判断された SCP-780-P-1 の回収の後、機動部隊とエージェントは SCP-780-P より撤退。間もなく SCP-780-P は無力化が確認されました。SCP-780-P 無力化に関してはいくつかの疑問が研究者から挙げられています。無力化の兆候から実際の無力化までの時間、変化が通常の維持用空間が無力化する際のパターンとは異なる点。エージェント早川が全 SCP-780-P-1 の完全なアーカイブデータを編集済みによって入手できた点。回収可能だった SCP-780-P-1 が全て危険性の低いものであった点などから、SCP-780-P の無力化は何者かにより意図的に行われたのではないかとする声が挙げられていますが、詳細はわかっていません。アーカイブデータには以下の文章が最初に挿入されていました。この文章が挿入された理由はわかっていません。アイテムナンバー F.G. 危険度なし。これ自体にはね、有効度くんたち次第。でも、慎重にね。説明ただの記録。ここの全ての作品のアーカイブデータが保存されている。見てはいけないもの、知ってはいけないもの、は除いてある。
作品についてより詳しく知りたければ自分で調べるように、ただし壊さないこと。どうか、残るように。データ破損、アドミニスター。現在、SCP-708JP に対する直接的な研究は行われず、回収された SCP-708JP-1 を新規オブジェクトとして分類、研究することが決定されました。そのため、SCP-708JP-1 に関する詳細な情報は各オブジェクトの報告書を参照してください。ほい2000年、月以降、回収された SCP-708JP-1 の多くが異常性を失いつつあります。回収されたものの7割が異常性を喪失しており、それ以外も効果範囲の縮小、活性条件の限定化などが発生しています。多くはアナウマラウスアイテムとして再指定されたものですが、詳しい原因や対象の共通点等は不明であり現在調査中です。現在も回収当時と同じ維持要請を保持し続けているオブジェクトは以下のナンバリングがされていたオブジェクトです。各オブジェクトの詳細については個別の報告書を参照してください。F173、E、F102、R、F173、K、F32、F、F47、P、F99、E、F400、T、F94、J、